ねえ、小雪さん、今日は何を作って遊ぶの？今日はね、ドナルド・マクドナルドを作って遊びます。何これ？ハンバーガーにムスカ大佐刺しただけじゃない。そうだよ。こんなの作りたくないようだ。何を言ってんす。これを見たらね、僕も作りたいって言い出すに決まってますから。本当かな？もちろんさ、これにね、ここに通します。そしてここをつまんで、それうわ、飛んだね、ドナルドロケットを刺して、それ発射うわ、すごいドナルドロケット3号発射だこんなところまで飛んだ。これ僕も作りたいな。よし、ゴロリ、これは簡単だからね、一緒に作ってみよう。やったー。